こんにちは、川添です。今日の動画は吉野家の牛丼並盛りの限界チャレンジをやります。で、今日は並盛りを25個用意しました。25個あると、限界に近い量だと思いますので、自分の限界を測っていきたいと思います。そして時間も今日は測っていきたいと思います。それではチャレンジまで5秒前でいきます。5、4、3、2、1、スタート。いただきます。限界チャレンジ。すごいすごい高さだ。
はい、というわけで、ちょっと、僕の限界がもうちょっと23ですね。今回、吉野家の牛丼並盛り、限界チャレンジ、結果は、23杯完食ということで、ごちそうさまでした。いや正直いやきついですねの一言です。結果は80分と56秒ですね。はい、というわけで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。以上、川田でした。それでは皆様、次の動画までごきげんよう。